にょはせよ、ションペケスンギャ。皆さん、はじめまして、サバでございます。今日はですね、こちら日本語版なんですけれども、やめるという選択、こちらの韓国語版が出るということで、ご挨拶をさせてもらっています。こちら、やめるという選択なんですけれども、人生一度だけ、その中でできることって、限られてるんですよね。その限られてる中でも、本当にやりたいことに集中するためには、やりたくないことや、あるいは大事じゃないこと、あるいは自分で選んでいないものというのをどんどんやめていくと人生が良くなるんじゃないかなと思って、そんな思いを込めて書いた本なんですね。特にコロナ禍になって世界中が混乱をして、本当にいろんなところでいろんなことが起きて、そして今ではね、平和というキーワードも非常にこれ大事になってますよね。韓国の人たちにとってはその平和というキーワードもすごく自分事として捉える機会が多いんじゃないかなと思うんですね。ですので、そういった平和とか幸せとかっていうのを考えるときに何をすればいいのか、そのためにまず僕が必要だと考えているのがやめることだと思っています。それも何もかもやめてしまうとか投げ出してしまうという意味ではなくて、とにかく自分のやりたいこと、自分のありたい姿というのをどんどん実現していくために、その邪魔になるようなものっていうのをどんどん減らしていく、そういうやめ方っていうのがこれから人生を豊かに生きていく上では大事だというふうに思ってるんですね。ぜひ、なんかちょっと疲れちゃってるな、あるいは自分の人生って何なんだろうな、なんかすごく毎日忙しくって何のために生きてるかわからないな、なんていうふうに感じている人に読んでもらいたいと思っています。ちょっとこういろんなことをやめてみたりとか、勇気を持って少し減らしてみたりとかすると、見えてくる世界って変わってくると思うんですね。ぜひ、そんな体験をしてほしいなと思ってます。そういう体験をしてほしいなと思う人に読んでもらいたいと思っています。ということで、ぜひ手に取ってみてください。カムサ、カムニダ、ありがとうございました。